こんばんは、若松宗男チャンネルでございます。箱根駅伝終わりましたね。第98回青学強いね。まあ昨日も今日もね、箱根で、見ました。まあ実際ね、こう道路際でね観戦するもんですから、選手がね本当に目の前を直近のところをねこう、登っていったり下っていったりするわけですけれども、まあでもねトレーニングしてるとはいえすごいもんだね。まあね他の区間もね大変だろうけど、この山登り大国のねこれはすごいよね。あのね、小田原の、鈴広っていうあのかまぼこの会社があるんですけれども、まあそこが中継所で、そこから元箱根までですよね。すごいよ、車で行ったってね、どのくらいかかります？相当かかるよ。その鈴広の前からね。元箱根のゴールのとこまで、まあそれがねどのくらい1時間10分とかその辺で、まあ、走り切るわけですよね。まあとにかく目の前で見るとすごいね、この軽々とねなんかこう飛ぶように走っていくよね。まあやっぱり生まれ持った資質と、あとはもう徹底したトレーニングですね。まあ、みんなねこうあのね優勝した青学にだけじゃなくて、それは東洋とかね駒沢とか順天堂とかもね地方とかもろもろねみんないい選手揃えてひたすらねこの望んでるわけですけれども、何が違うのかね、この優勝するとしないとっていうのはね、まあやっぱりあの青学なんかはね相当こうなんていうのこう、優秀な選手をねあの揃えて、まあ万全の体制でやってるわけですけれども、でもねたくさんまあその選手がいるわけですよね。でやはりねあの力のある人もいるし、力があっても、ね、コンディションがいまいちの人もいるし、力はまあねちょっとばらつきがあるけども、なんかここ 2,3 日、ここ半月くらい相当調子がいいなっていう人もいたりするわけですよね。だからこの監督のね選手の配ね、ね、どの区間にどの選手を、ね、走ってもらうかっていう、これはねやっぱりこう、まあ、実力と、ただ実力だけではねやっぱりその日のコンディションとかいろいろあるからね、体調の具合とか、だからもちろんね実力プラス、その直近のそれからね当日のっていうのかの本人のそのコンディションとかそういうところをまあ見抜くしかないよね。結構だからね実際に、当日までね、全然言われなくてね今日走るからなって言われたりする場合もあるらしいんだよね。だからやっぱりこう徹底したねこう選手のまあ力、それから性格、勝負強いかどうか、それから当日のコンディション、そういうのはね、それからあとはその区間の特徴ですよね。1区とか2区とかね5区とかいろいろあるわけだから、その区間の特徴と選手の実力、それから当日のコンディション、それから選手の、性格だね。
そういうのを読んでこう配置するわけでしょうね。だから多分ね、その辺の差なんだと思うんだよね、勝てるか勝てないかっていうのは。だからやっぱりこの青学の原監督、まあこれだけ実績をね、やっぱりこうね残すわけだから、まあもろもろ優れてんだろうね、そういうところをね。まあとにかく青学が優勝して、それから2位が順天堂ですかね。それで3位が、駒沢ですか。が4位が東洋で、5位が東京国際。東京国際がね、ここ何年かですよね、急に、参加されて力つけてきたのがね。それから6位が中央。中央も久々だね、このベスト10に入ったのがね。昨日の第1区のね、誰、吉井選手ですか、すごかったね。ああいう選手がいるから結局ね、その流れに乗って、ね、みんないい具合に走れて6位、といういいポジションまで結果残せたんだろうね。それからあと7位が創価、それから8位が国学院ですか、9位が帝京、10位が法政と。それとね、今年初参加した駿河台大学、やっぱりね大変だよね。でも19位だからね、一番最後ではなかったけど、まあでもね、初めて参加されて、まあ頑張ったんじゃないですかね。また来年に希望ね、つないで頑張ってほしいなって感じしますよね。まあそんなことで、今日は昨日今日と選手が走るのを目の前で、観戦したもんですから、まあやっぱり感動するね。なんかいろんなことをやっぱりその教えられますよ、今更と言いますけども。なかなか素晴らしい、駅伝で、今回の98回も青学の優勝で、終わったということですけれども、また今日終わったら皆さんは来年どうするかということがすぐ始まると思いますけれども、まあ我々も、明日からですかね、大体会社は。私もね、今箱根なんですけども、これから東京へ向かって、まあ明日から仕事始まりでございます。まあコロナがね、また増えてきたりしてるから、ちょっと心配だな。まあ心配だけど、なんかね、あんまり大事にならないように祈りつつ、また本年もよろしくお願いいたします。ありがとうございます。